石垣市の八重山博物館で開かれたおもちゃ作り教室には、市内に住む7組の家族が参加しました。子どもたちは父親や母親の助けを借りながら、作り方が書かれた設計図を参考に、乾燥させたアダンの葉を編み上げ、1時間ほどで指ハブや馬のおもちゃを完成させました。で、こっちとかも編むところが楽しかった。指ハブのなんか編む部分を回転させながらやるのが難しそうだった。学校の工作にする。身近な植物を使った伝統的なおもちゃ作りは、現代の子どもたちにも大好評でした。